朝子の精神、肉体は徐々に変調をきたし始める。うつうつとした気分が続き、時折、何に起こっているのかわからないのに劇場に駆られる。その辛さをアルコールで紛らわせるようになる。県庁96年7月、朝子は黒鳥が用意した戸塚教会近くの古びたアパートに引っ越していた。あの忌まわしい拉致事件から8ヶ月、アパートの窓の外には緑が生い茂り、セミが鳴いていた。清水に脱会の意思を伝えた後の朝子は大田谷畑教会に通いながら、今度は脱会者として別の監禁現場に説得に出向いたりもした。横浜に引っ越してからは弁護士を通じて統一教会への献金の返還、婚約破棄の交渉手続きを行いながら、週に2度両親と一緒に戸塚教会に通った。教会では何をするのか両親が教えてくれた。教会との関係は謝礼金を払い献金して終わりではなく、両親は2人の牧師に合計で100万円以上を支払っている。さらにお礼奉公というのがありまして、勉強会で成功者として自らの体験を喋ったり、保護に協力したり。小林荘一郎君を北千住の路上で拉致した時は、私たちも手伝いマンションに運んだんです。今では悪いことをしたと心から思います。教会に通う一方、朝子の精神、肉体は徐々に変調をきたし始める。うつうつとした気分が続き、時折、何に起こっているのかわからないのに劇場に駆られる。その辛さをアルコールで紛らわせるようになる。子供の頃にかかったことのあるアトピーも再発した。アトピーはひどくなる一方で、治療に使うステロイド剤の副作用のために体がむくみ、1年余りも外出がままならなかった時さえあった。監禁を解かれ、自由な空間を得たはずなのに、毎晩追いかけられる悪夢にうなされ、やがて体が家族を拒絶するようになった。みんなで食事した後に吐き気を催したり、妹や両親がアパートに来るたびに体が硬直してしまい、帰った後トイレに駆け込んでしまう。監禁の記憶がフラッシュバックのように蘇ってくるんです。あの時はみんなで仲良く家族ごっこをやっていた。その記憶が蘇るとうつうつとした惨めな気分になってしまう。冒頭で登場した朝子の友人高須美沙と中島博美も共に黒鳥の下で監禁説得を受け、三沢朝子と同じように黒鳥の後で清水が説得、脱会後に戸塚教会に通っていた。ミサの場合、それまでは軽かったうつ状態が、新潟の少女監禁事件が発覚した頃から一気に症状が悪化したという。電車に乗ると雑誌の釣り広告に代書された監禁の2文字が目に飛び込んでくる。それだけで辛い監禁の記憶が生々しく脳裏によみがえった。ミサがその時の思いを振り返る。監禁された少女の事件を知って羨ましくて涙が出た。あの子はいつか両親が助けてくれるという希望があったわけでしょう。そして現実に救い出された。私は実の両親に監禁された、親にレイプされたような気がするんです。